今日もですね、ちょっと腹立たしいというか、びっくりするようなニュースがあったので、解説したいと思います。国土交通省はですね、速やかにですね、個人タクシーの80歳までの労働を認めるというふうなルール変更というものをですね、可及的速やかにですね、実施するということで、さらに言うと、これ、過疎地のですね、タクシードライバー不足問題に対応するということで、個人タクシーの年齢上限の80歳までを認めるというのと、プラスしてですね、タクシーの最低保有台数ですね、タクシー会社がですね、最低この台数を保有しなければいけないという制限もですね、緩和するということで、過疎地におけるですね、タクシーの労働力不足を解消するという名目でですね、こういった規制緩を行うということだったんですが、怖い！ぶっちゃけ怖い！国土交通省の役人の人たち、マジ怖いよ。高齢者のドライバーさんのドライブ乗ったことありますか？僕はよく地方に行ってですね、ほんと1台しかないタクシーのドライバーさんがですね、75歳とかですね、いやもうマジ怖いですよ。よぼよぼですよ。あーとかって言って、インターチェンジ乗り過ごして、はるか先の10キロ先のインターから戻ってきて30分余計にかかったとかですね、カーナビもちろん使えないし、場所行ったら、ちょっとわかんないから無線で問い合わせるわ、つって、タクシー会社のオペレーターの人に、なんとかなんとかってとこなんだけど、どうやって行けばいいのかなとかって言って聞いて、何々さんちのところを右に曲がって、とかって言ってずっと無線で会話をしてたりとか、いや、こっちでも Google マップでナビしますよとかっていうね、こっちがナビゲーターにならなければいけないとかですね、もう大変耳遠いし、これ、要は、もう80歳っつったら、あれじゃないですか。運転免許をほとんどの人たちが返納しなきゃいけないような年じゃないですか。これで二種免許のドライブできるんですかと。ある研究ではですね、20代の一種免許の、普通の免許のですね、ドライバーと二種免許、60代、70代のドライバー比較したところ、事故の確率はどっちが高かったか、有意差があったと。二種免許を持っている60代、70代、高齢者ドライバーの方が全然事故率高かったっていうような調査結果もございます。悪いことは言いませんが、皆さん、ライドシェアの解禁、もうこれは過疎地では必須ではないでしょうか。本当にみんな困ってます。国家戦略特区っていうのは多分そういった時のために作られた制度なんですけれども、いろんなところで既得権益の人たちがですね、この制度を骨抜きにして、今確か2カ所で Uber のライドシェア行われてるんですけれども、もう本当にタクシー会社がなくなった街で実験のスタートみたいな感じだったのが、いきなり隣の街のタクシー会社がそこでタクシー会社を復活させたりとかですね、そういう嫌がらせをしてるし、行政もですね、なぜかその既得権益の人たちをすごく応援する構造になってると。これは多分統一教会の問題とかと似ていて、はっきり言って統一教会が持ってる票って大したことないわけですよ。創価学会とかに比べたら全然ビビたるもんなんだけど、当落線上にいる議員の人たちっていうのは、確実に、じゃあ500票見込める組織票があったら、それを積み上げていって自分は当選してるので、そういった人たちの応援って嬉しいんですよね。だからタクシー会社も同じで、必ず街にあるから、そこで何十人かの関係者の人たちが組織票を入れてくれるから、それで、タクシー会社の既得権を応援しようとしてるわけですけれども、もう100があって一理なしですよ。こんなところまでね、踏み込んでくる。そこまでして、国民の命を危険にさらしてですよ。で、それでタクシー業界の利権を守ろうとしてるんですよ。言語道断じゃないですか。僕はね、この規制緩和に関しては、もう大反対でございます。さっさと国はライドシェアを解禁すべきだし、そういった業界で日本が先んじてこなかったからこそ、ライドシェアの有名アプリっていうのは全部海外製になってしまったと。そういったところがあると思いますので、ぜひこの件に関しては考え直してほしいと思います。ということで、いってらっしゃい。